皆様こんにちは。華氏451度に出演する吉澤久志です。今までその白井さんの世界観がすごく美しいなと思いながら舞台を見る側だったので、そこに入れるっていう喜びが一番大きかったですね。不思議な本自体を罰する世の中っていう不思議な設定だけじゃなくて、きちんと出ている人物の人間描写がしっかりされている内容だなと思ったので、ただただ SFX の楽しい世界観っていう以上に、なんか魅了される人間関係が、演技する上で、舞台の上でどういうふうにできるかなっていう不安半分楽しみ半分っていう、すごく不思議な内容だなと思って今ワクワクしています。多分自分でも気づかないような、こういう一面自分でも出せるのかなっていう、そんな稽古場になり、本番中も自分の発見がたくさんある現場にしていきたいなって思わせてくれる共演者の皆さんがたくさんいらっしゃるんで、すごく楽しみですし、今からワクワクしてますね。結構やっぱ白井さんのカンパニーに参加された俳優さんはみんなやっぱ俳優として白井さんの現場に入れるっていうのは、稽古場含めずっとこう幸せな時間を過ごせたよっていう方が多くて、僕自身もこの作品やるときにその白井さんのカンパニーで一緒にやった俳優さんに聞いたら、いやもう絶対やった方がいい、白井さんの現場にいたらもう本当に幸せで楽しい時間を過ごせるから、そこに参加した方がいいよっていう言葉をかけてもらったんで、早く稽古場行きたいですし、白井さんといろんなお話をしたいなっていうふうに今思ってますね。ぜひ劇場までお越しください。お待ちしています。